アメリカホワイトハウスのカート・キャンベル国家安全保障会議 NSC インド太平洋調整官は5月26日、アメリカの対中関与政策は終わったと発言しました。アメリカの中国語雑誌北京の春の陳意見編集長は、キャンベル氏の発言は国際社会全体が今対中姿勢を見つめ直していることを反映したとの見解を示しました。キャンベル氏はアメリカスタンフォード大学のイベントに出席した際、米中両国の関与と呼ばれていた時代は終わったと述べ、アメリカ政府の現在の対中政策の核心は競争としました。中国外務省の趙立堅報道官は27日、キャンベル氏の発言について、競争を使って米中関係を定義し、または主導するのは完全に間違っていると反発しました。趙氏は協力し合う関係は米中にとって国益になるが、争い合うことで双方ともに損失を被るだろうと強調しました。陳意見氏は趙立堅氏の発言は中国当局が国内で行っているプロパガンダと矛盾すると批判しました。米中関係が悪化してから中国当局は国内でアメリカは中国にとって最大の敵と宣伝しています。キャンベル氏はオバマ政権で国務次官補東アジア太平洋担当を務め、アメリカは中国当局と競争をしながら協力するとの主張を貫いてきました。今年1月に発足したバイデン政権はこの方針を続けてきました。2月4日、バイデン大統領は国務省で外交政策について演説を行い、中国を重大な競争相手と位置づけた一方で、アメリカの国益になる場合は中国当局と協力する用意があるとしました。陳意見氏はこの3ヶ月でバイデン政権の対中姿勢が大きく変わったとみられると大機嫌に語りました。同氏は現行のアメリカ政策はすべて中国当局を封じ込めるためにあると指摘しました。またこの背景には国際社会の対中姿勢が変化したほか、中共ウイルスの実験室漏洩説をめぐってアメリカ政府が何らかの情報をつかんだ可能性があると同氏は推測しました。同氏はウイルスが武漢研究所から漏洩したと検証されればバイデン政権は競争しながら協力するという曖昧な態度を取れなくなるだろう。中共ウイルスで大勢のアメリカ人が死亡し、莫大な経済損失を被ったからだと語りました。バイデン大統領は26日、情報機関に対して中共ウイルスの起源に関する追加調査を行い、90日内に報告するよう指示しました。一方、キャンベル氏は26日の発言で、対中戦略においてアジアの同盟国の重要性に言及し、一段と挑発的になった中国に対抗する最も良い方法は、同盟国やパートナーなどと協力することだ。最良の対中政策は、実に良いアジア政策でもあると話しました。同氏はアメリカ政府は今週アメリカ、日本、インド、オーストラリア4カ国の枠組みであるクアッドの対面会議を予定していると明かしました。同会議では中国当局の
巨大経済圏構想一帯一路を念頭に、4カ国の首脳はインフラ分野を中心に話し合いが行われるということです。皆さん、大紀元ウェブサイトの会員登録はお済みですか？大紀元ウェブサイトでは最新ニュースがいち早くご覧いただけて、どなたでも無料でご利用いただけます。登録は簡単。この動画の概要欄のリンクを押していただき、ご自身のメールアドレスと任意のパスワードを入力して登録するのボタンを押してください。そうしましたら、ご自身のメールアプリを開いていただき、エポックタイムズジャパンから届いたメールアドレスの確認メールをご選択ください。メール下方に記載されている URL を押し、ログインボタンを押してください。再度、メールアドレスと先ほど設定していただいたパスワードを入力してログインしたら登録完了です。エポックタイムズの記事を制限なくお読みいただくことができます。では、真実と伝統を伝え続ける大紀元をお楽しみください。